ことですね。はい、皆さんこんにちは。四国愛媛県から来ました愛媛県市民キャンプキャラクターの皆さんです。よろしくお願いします。みかん初めて見たよという方もいらっしゃると思うので、自己紹介したいと思います。みかんもう一本参りましょう。みかんですが、愛媛の魅力を PR するために、2011年11月11日、市が並ぶバーガーワンワンの日に登場しました。愛媛県は夏の国ということで、みかんはご覧の通り、体の色はみかん色で、海の形がみかんの葉っぱということで、全身で愛媛県の管理を表したキャラクターです。お湯の鳴き声が「ウ」を組み付けて名付けられました。で、タンポイントですが、ハートの形の、お花と、みかんの花の尻尾です。みかん後ろがここですね。皆さんぜひ尻尾を見てください。みかんのテンション高い時なんですが、尻尾と、ハート型のお花から満足のいい香りがしますので、みかんともし行ったら近くに。愛媛県では日本最古の温泉といわれます道後温泉や最近コースとしても人気の島田市街道など、皆さんに楽しんでいただける観光スポットがたくさんあります。また日韓の大好きな観光地や海の中の多くお城もたくさんあります。その前回に面していまして、どうもどうもとても穏やかなところですので、ちょっと距離はあるんですけれども、皆さんぜひ愛媛に遊びに行ってくださいね。せっかくですので、最後写真撮影したいと思います。みかん、かわいいポーズを皆さんに、はいはい、ぜひ皆さん写真撮って SNS を上げてくださいね。みかん、逆回し上げてみようかね。ゆかりの武将、木曽義仲が牛の角に